リセ、サイコサンファイター朝原翔平が20周年を祝う初回 KO 勝ち。リセ166、2023年2月23日、木曜日東京、後楽園ホール。下向き黒三角第9試合ライト級、63kg、3分 3R 延長 1R。0朝原翔平、パウンド4パウンド、同級7位、ホーストカップ初代スーパーライト級王者。KO1R 3分1秒、左フック。かけるルカ、エルレックス、2017年ライジングルーキーズカップスーパーフェザー級優勝。朝原は2008年2月にリセのアマチュア大会雷門、現在の場、のトーナメントで優勝し、同年4月27日リセゴールドジム大会でプロデビュー。これまでリセの他にも K1 ワールドマックスやホーストカップなどに参戦した現在38歳。リセに参戦してる選手としては T98 と並び大ベテランの選手が20周年記念大会に登場する。ルカは空手をバックボーンに右ストレートを武器とするファイターで、2017年ライジングルーキーズカップスーパーフェザー級優勝の実績を持ち、プロ戦績は9勝、7KO、5敗1分け。2019年3月の試合を最後にリングから遠ざかっていたが、2021年7月に復帰。連敗を喫したが、2022年6月にオープンフィンガーグローブマッチに臨み、ダウンの応酬の末に逆転 KO 勝利を飾っている。1R、まずはルカが左ミドル、右ロート前に出て攻めていく。朝原は下がりながらジャブ、左右フック、ルカの右カーフには得意の飛び膝を放つ朝原。両者がフックを空振りしたところでバッティングがあり、試合中断。再開後、思い切ってパンチを振っていくルカに朝原はコンパクトなフックを合わせていく。そして最後も、ルカが前へ出てフックを振り回したしたところへ朝原が左フックをドンピシャのタイミングで合わせて KO 勝ち。リセで活躍した菅原雄介からトロフィーを受け取った朝原は、リセ20周年おめでとうございます。僕は15年前にリセでデビューさせていただいて、リセに育ててもらったと思っています。僕は今日こうやっていい結果で20周年のお祝いができたと思います。11月1日に大塚